山梨県の発展についてということであります。じゃーん、これは実は山梨未来構想、私が持っている山梨についてのビジョンであります。この中身は、医療複合都市、あるいはまた環境都市、エコスマートシティ、あるいはまた複合型観光リゾート、この3つを組み合わせて山梨を発展させていこうと考えているものであります。例えば観光と、こういう話なんですが、これを見ていただければと思います。テレビの宣伝でも使われておりますので、皆さん見ていただけたらと思います。これはマーライオン、シンガポールにあるいわゆるマリーナベイサンズというですね、複合リゾート、統合リゾートの姿であります。3つの川があって、その上を船がこう渡っている。その船の上には大きなプールがある。こういうまさに、統合リゾートが世界中で展開をされています。日本でこれができないわけがありません。私は山梨にそれを持ち込んでいきたいと思っています。山梨は、はい、ご覧ください。この横軸がリニアです。縦軸は中央段自動車道です。まさに日本を縦軸横軸で組んで、そこのセンターにいるのが山梨です。20年後、この世界の中でもおそらく最高の立地があるのがこの山梨という地域になります。これを最大限に生かしていくことが極めて重要でありまして、そういった中にですね、先ほど申し上げたまさにこういうものもあるし、それから、私は富士山の世界遺産の話を主張してまいりました。富士山はこれ意外と皆さん知られてないんですが、自然遺産ではなくて文化遺産として、今その審査が行われています。初めて文化遺産として、行うべきだと主張したのは私でありまして、かれこれ10年くらい経ちますけれども、ようやっとその最終形に近づいてまいりました。リニアが通り、そして中央端自動車道が日本をまさに、横切り、そこに富士山の世界遺産がある、そこに世界に誇る、統合リゾートを作っていく、そしてその統合リゾートの中ではまさに、医療複合都市、東京の首都圏の西半分からこちら側ですね、みんなリハビリ介護、そういった点で山梨が受け入れる、そういう街を作りたい。で、ベースはエコスマートシティ、環境に優しい、素晴らしい自然を生かした山梨を作る、これが私の山梨未来構想です。